ゆっくり魚リフトアップ、ゆっくり。もう一回回しましょう。もう一回回しましょう。はい、いった。よし、ゆっくり持ち上げて、ゆっくり。もう一周だな、もう一周だな。これでしまだ。よし、ゆっくり持ち上げましょう。ゆっくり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 。オッケー。とんでもないです。ありがとうございます。かっこいい。君じゃない。あ、君も船長ありきだから。え、初ジーラ？初ジーラね。マジで？マジで？やばくね？あ、またいじゃったな。ゆうちゃんに怒られるようなからマジでやらない。まだ切るね。まだ切るよね。あー、それ取ってお魚を。いいよ、無理しないでいいですか。最後の最後が弱気じゃねえですか。このすくい方はどうなの？いいんじゃない？よっかいやー。でかい。